5秒前。どうしようかな。どうしようか。 4、3、2、1、スタート。はい。対角線で撮ったのか。これで物資終わりか。一人いた。結構いんなぁ。2人がいいなぁ。やばいな。回り込んできてんな、こっちから。4、5人以上いる、絶対。下がろっかな。下がってんのかな。あ、ずっと行った。